おーい、ケンスケ、遊びに来てやったぞ。出てくるの遅えんだよ。おう、昼酒も飽きてきたからな。狩りにでも行こうではないか。細かいことは気にするな。適当代表のケンスケがそれを言うのかよ。そっちの方が言ってえじゃねえか。当然だ。鏡がやっとるから心配ない。おうよ、出が出のくせに優秀なやつでな。やつに任せておけば万事問題ない。抜かしよる。なんだ、軟弱なやつだな。うちの新米が東の方で巣を見つけたって知らせがあったんだよ。今日はそこをぶっ壊しに行くんだってさ。教えたらわしらが狩る獲物が減るだろうが、貴様らはバカか。この辺りの巣はおおよそ潰したが、長久手の方にまたぞろ小さいのができよってな。それをやる。鬼子か？まあ大丈夫じゃねえの？つか、俺はいてくれた方が嬉しいけどな、やりがいがあって。
馬があんだろ。それで行けばいいじゃねえか。まだ待たせんのかよ。さっさとしろよ。これは普通のやつだぜ。有名な馬って100段か。100段ならほらここにいるぞ。ああ、100段ならいつもここにいるぜ。100段は普通の馬ではないからな。ひょうたんにでも封印しとかんと誰でも彼でも食らって手がつけられん。馬だぜ。会話ではないが、まあ悪食きの馬が1匹ぐらいおったとしても問題はなかろう。目ざといなお前。お年玉を貯めてようやく手に入れたんだよ。野貞の十文字槍。二代目金貞、通称野貞だ。いいだろう。この前長島で坊主どもをなで切りにしてやったらさ、すげえんだぜこの槍。骨なんてないも同然の切れ味でさ、坊主の首がスッパスッパ飛んでいくし、5人ぐらいなら軽く串刺しにできるしで、もう最高だぜ。だからな、人間無骨って名付けてみた。どうだ健介、かっこよくないか？だろう？いやー、やっぱ俺ってば天下に精通したおしゃれ武士だな。おう、任せとけ。健介は俺が守ってやらん。おう、向こうに砂ぼこりが見えたな。何やら前から馬が何頭かかけてくるようだぞ。1里半といった距離だ。何やら慌てているように見えるが、さて。今川の野郎か？それともミノのボケナスが隠れてたのか？何にせよいつでもやってやんぜ。あれは健介隊のやつだな。確かシノとかいう小娘だ。じゃが後ろに10人程度騎馬武者がおるぞ。追われてるのではないか？やろう。うちの門に手出したらどうなるか思い知らせてやんぜ。
待ってられっかよ。先行くぞ。酔いざましにちょうどよく人暴れできそうだ。たまに嘘をつくのも面白いのう。さてさて、三河武士がどんなやつか。ガキに負けるようじゃ馬を並べることは許さんぞ。あれー、うちの若いやつに手出すやつはどいつだ。この森長吉様がぶった切ってやる。おいヒョロコ、織田の家中にその人ありと言われる予定の森の小屋舎が助けてやるから安心しとけ。うらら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 。源助様、無事かと問われれば無事ですとしか言いようがありませんが、一体何の騒ぎで。後ろのですか。あれは松平家中の武士ですよ。私が先行して美濃にお連れしているところでして。はい、というかあの子が森一家の棟梁三座殿の娘なんですね。なんともはやらしいというか、なんというか。まあ大丈夫でしょう。松平家中でも最強と名高い方が先頭を走っておられますから。向こうの方もかなりの戦闘狂ですし、良き手合わせとでも思われるかと。三度の飯より喧嘩好きという困った方ではありますが、なかなかどうして可愛らしい方でありますよ。若い頃の美月様をもっと可憐にしたようなとでも言いますか。おっと、今の件はご本人には内密にお願いします。美濃に名高い森家が当主、とんぼ止まらず引っ提げて喧嘩上等、ただいま参上。お前らの取るべき道は2つ。背中を向けてわしに殺されるか、正面からわしに串刺されるかだ。さすが家中一の戦闘狂。間違いが起こりそうな予感がしますね。心の底よりご分お祈りいたします。もクソガキのくせによくやるです。
ほら串刺しになりやがれそんな大ぶりこのアヤナが食らうはずがないのです。なんだ抜けねえぞ。どけクソガキ、こいつはわしの獲物じゃ。はや次から次へと湧いて出るですね。あの一撃を止めるとなかなかいい腕してんじゃねえか。まだまだアヤナはこんなもんじゃないのです。いいぞいいぞ、息が良くて久しぶりに血がたぎるわ。やれやれ終わりに近いはずですのに、この辺りには喧嘩好きが多いです。なんとも面白いのです。何？この平八郎、三河武士として尾張のへっぽこに負けるわけにはいかんのです。ふにゃー。なんだ？離せやこら。せいです。さあ覚悟はいいです。やってやるです。あや、あなたは。おお、健介様は今そのようなお立場になっているですか。あれということはです。なるほど、これはあれです。力試しとか腕試しとかいうそういうのです。ふむふむ、喧嘩狂いの大バカ者が尾張にもいたのなら頂上至極なことなのです。三河は気性の荒い土地柄なのです。軟弱な終わり者に従う武士はいないですからな。こういうバカがいればこそ一緒に戦う友として認められるですよ。わしらを東海最弱の終わり者と一緒にするなガキ。そうだそうだ、俺ら森一家は身の者が中心なんだよ。弱っちい終わり者と一緒にすんない。なるほどです。美濃の森といえば無名な高き八幡太郎の末裔の家柄とかなのです。それなら少し納得なのです。我が名は本田平八郎忠勝、通称あやなというです。見知りおいてくださいです、健介様。へへへ。ですね、あやなはですね、ずーっと健介様にお会いしたかったのです。実はですね、健介様は田楽狭間であやなの目の前にご降臨なされたのです。そうです、三河衆は田楽狭間では隅っこに追いやられていて異変に気づくのが遅れたです。で、慌てて駆けつけた時に雨が降る中、健介様が落ちてきたところだけお日様がブワーって照らしてて、話に聞く阿弥陀様がご降臨されたのかと思ったです。あの時の光景をあやなは今でも夢に見るですよ。そのようなお方とお会いできて今
越至極なのです。そうです。あやな、健介様の後ろにピカーって光が見えてるですよ。やれやれ、相変わらずのたらしっぷりですね、健介様は。それはさておき、ひとまずご挨拶を。竹中半兵衛重治、通称は篠と申します。ご挨拶が遅くなったこと、平にご容赦を。ああ、健介に聞いてるぞ。ちっこいのに頑張り屋なんだろ。俺は好きだぜ、そういうの。よろしくしてやろう。光栄に思え。ありがたく。ではお二方とも本田殿にお名乗りいただきとうございますが、いかがでしょう。おう、名乗ってやんぞ。俺の名は森長吉。わしは森家棟梁、森三左衛門義成じゃ。なかなか強いの、クソガキめ。ふふふです。お二人とも気違いなくせになかなかのつわものなのです。ちょっとびっくりしたですよ。お前なかなか分かってんな。まあ、てめえもちょびっとやるやつだし、これから仲良くしてやら。それは光栄。アナ嬉しやです。はっはっは。それをさらりと受け止めて平然と返している小夜叉もなかなかの大物ですね。ですが、どうやら森のお二人は本田殿のことを気に入ったようですよ。さあ、汚いの方の気持ちは常識人である私には分かりかねますね。可愛い花には毒があるものです。花に囲まれた主に少しでも認めていただきたい、そう焦がれる女の浅知恵ですよ。では今はそのように思っておきましょう。です。駿府館より独立した我らにとって織田殿は大切な同盟者ですから。どういたしましてです。ところで健介様ご一行はどうして長久手組んだりまで来たんです？